あ、やっぱり取れる。あ、やっぱり取れる。すごい。あ、すごい。えこういうとこですね。一回検討しますか。はい。いいですか。はい、OK です。ゴムは染み込んじゃってるからダメかな。あー、樹脂にっていうか、そのここね、染み込んじゃってるのがダメですね。染み込んでないようにね、取れるんですよ。そうかそうか。こういうとこあ、すごい。あとこういうとこですよね。これ染み込んでないでしょ、ほら。うん。あ、それ落ちますね。あ、落ちませんね。それ怒られちゃう。落ちるのが当たり前。ね。ぬるぬるがないからね。ぬるぬるない。もう殺菌されていっちゃいますから、みんなこういうところも。で、キュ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 ってくるんですよ。まあ、でもこういうところもそういうの、蚊帳も本当はね、やれば浮いてくるでしょ。いや、そこ綺麗になったら喜びますよ。ね。どうですか。ありがとうございます。これこんな綺麗になったの。うん。こんな綺麗になります。すごいでしょ。いいですか、こんな感じ。はい。